月額めっちゃ高くないですか。高いと思った。やったね、わーい。いやー、これは入った甲斐がありましたよ。1試合目からなんて勝ってくれるなんて嬉しいね。嬉しいよ私は。ロアッソ組からしたらちょっとふざけんなこのアマがって思ってるかもしれないですけど、私はとっても嬉しいです。まさか自分がね、夜ご飯を一人で食べな、テレビに向かって食べながら試合観戦をするなんて、そんな日が来るとは正直思ってもみなかったですけど、最高の勝利だ、イエーイ。見てたんでしょ現地で。いいな。僕はダゾン月1万まで上がってます。1万はちょっときついな。あれってさ、1ヶ月ってその自分が登録して1ヶ月、それともさ月始め月終わりとかのやつ。まあ別にもう今回登録しちゃったから別にいいんですけど、そこは知らないんですけど、よかったと。星一太郎さん300回目もありがとうございます。やったー、勝った勝った、マジよかった。マッツさん、ダイありがとうございます。いや、なんかさっきさ実況の人が言ってたけどさ、あの先制点取られてから勝利したのがなんだっけ、何試合ぶり、なんか結構なんかなんだっけ、初、今シーズン初みたいなこと言ってたけど、言ってたから、そうだし、私も先制点取られてから勝ったとこ正直ちょっと見たことなかったから嬉しいね、イエーイ。タカさん1200回目のもありがとうございます。わーいわーい、嬉しい嬉しい。今日の時は過ぎた、え、わかる、死ぬかと思った。福田に変えてよかったさん、あれ寺坂さん、タワーありがとう。トリニータ買ったわかな、わかんないけどありがとう。どうしたんだろう突然の。神崎正和さん、ダイありがとうございます。基本登録日から1ヶ月ごと、お、ありがとうございます。飲んでるよ、あ、飲んでんの、酔っ払いタワーってことね。いや嬉しいね。いや、めっちゃ迷って登録しようか正直迷ったんですけど、ストーリーにトリニータの公式さんからいいねが来たから、あ、やばい、これは入るしかないと思ってもう入っちゃってましたね。夜ご飯のあのホイコールを作りながら入りました。嬉しい。寝癖をしなよしって飲んでるよ。あ、そっちは酔ってないの。グッチーさん、かわいい、ありがとうございます。視聴さん、ありがとう、ありがとうございます。今日はロアッソ寝てます。寝とけ寝とけ、明日のコンサートさえ楽しめればいいんだよ。明日の福岡、熱中症警戒アラーム、アラートが、マジ、みんな気をつけてね。森和さん、パンダシャークありがとうございます。お、鳥サポさんだ、イエーイ、勝ったね。誰か隣いる、あのね、換気扇回してる、あれ作ってたから、ホイコーロー作ってたから。必要経費で落ちんの、落ちんやろ。乾杯タワー、イエーイ。いやでもさ、そう、ゴールの瞬間は見れなかったけど、そのゴールの瞬間をさ、こう何回か映してくれるやつあるじゃないですか。なんていうの、そう、なんていうっけ、そういうの、あの、なんていうっけ、アーカイブじゃなくて、あ、そう、リプレイ、それそれそれ、それで見れた。トスサポで、あ、そうね、確かにトスさん負けてたね、あの J リーグの公式で見た。あ、そう、ハイライト、ハイライト、それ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 みたいなやつ。そう、それちょうど入ってテレビに映したとこ、携帯で登録してテレビもそのファイアスティック持ってるから、それに映した時にそのちょうどハイライトみたいなのが見れて、みたいな、入ってるみたいな、すごいびっくりしちゃった、嬉しいね。私あれがすごいなって思った、西川選手、あのゴールキーパーの西川選手のあのこう最後の方、めっちゃ最後の方、後半の最後の方で、あれアディショナルタイムなのかな、
相手のさこうヘディングでさワンバウンド貸してさあのゴールのさ上の方入りそうになった時にさ手でポンって後ろにやったやつ、あれすごかった。あれめっちゃすごかった。てかあんなジャンプできるんだと思って、人間ってあんな飛べるんだと思ってちょっと感動しちゃったジャンプ力すげえなって思った。いやーすごかった、めっちゃすごかったちょっと笑っちゃダメなのかもしれないけど、あの一個面白かったのが、相手選手が後半のこれも最後の方かな、あの後半の最後の方、相手選手がこうゴール付近、多分まだあの四角形のとこ入ってない時だけど、蹴ってそれをこうカットしようとしたトリニータ側の選手が2人ぐらいあのスライディングでスンスンってボールを逃しちゃって3人目でやっと取れたとこじゃ、ちょっと面白かったでもすごかった。ああ一人目が滑ってって、ああよかったよかったよかったみたいな、あ取れた取れたみたいな、ちょっとしかもあの面白いとか言っちゃダメなんですけど、あのそのカット失敗したのかな、その二人が同じ体勢でスンスンって滑ってたのがちょっと面白くてちょっとあれ面白かったマジで。でもめっちゃヒヤヒヤはしたけど、そのカットできたか、最終的にカットっていうのはあれはできたから、このこんな私ヘラヘラしてますけど、さすがにあれできてなかったらさすがにちょっと焦ってるけど、そうでもできたからこんな笑ってますけど、できてなかったら多分笑えてなかったでもめっちゃ面白かったし、すごかった。あれはペナルティーエリアなわけね、多分ペナルティーエリアほんとギリギリぐらいのところでカットしようとしたところです。シューミーさん400回目のもありがとうございます。すごいすごい嬉しい、ちょっと落ち込んでたけどトリニータのおかげで元気が出たよ、イエーイ。電車乗り過ごした知らんがなでもなんかマジで思ったのが、あのテレビ私まだ背番号とか完全に覚えてないから、意気込み涼しいありがとうございます。そう背番号とか完璧にまだ覚えてないし、正直顔で何人かあこの選手はこの選手だって分かる選手いるんですけど、背番号とのこのなんていうのあれが結びつけができてないから、テレビで見ててそのゴールキーパーは大体西川選手、あのねあれスタメンみたいな見てるから、そうあと誰だっけあのあ出てこない名前が、その何人かそのテレビで見てても分かる選手なんですけど分かんないから、そこ完璧に分かるようになるともっと面白いんだろうなって思った。ケン・キザキさん200回目のもありがとうございます。シミさんダイヤありがとうそうマジで、いや野村選手じゃない、野村選手あれでしょ途中でアンヨがちょっと大丈夫かな、そう実況もちょうど実況も見ながら、私こう試合も見てたんですけど、誰だっけ、あそうそうみんな心配してたよね鳥サポさんたち大丈夫かな野村選手、あれそうだ違う途中で交代しちゃったんだ、じゃあそう最終にいたメンバーじゃなくて途中で交代しちゃったんです、あの野村選手の1個前に交代された方かな、何さあ中川選手だ、そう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 、きなこさん100回目のもありがとうございます。姉ちゃんと前のテンションの差が落ち込むなって、よしよし中川選手かな、あれじゃないかな、だった気がするんだけど、は分かります試合中見ててあーってなる、あーって、おやすみなさい、おやすみゆうちゃん新聞持ちまだです、あってないもん
でも一応ちゃんと机の上に持ってる。合ってると思う。本当？え、待って、あ、びっくりした。今一瞬タブレットの方にエアポッツのやつが来たからちょっとびっくりしちゃった。ほんとね、あ、そうだね、そう、中川選手は分かる。中川の栗山さんめちゃ可愛かった、ありがとうございます。ちなみに、え、待って、ごめん、これが間違ってたら本当にあの怒らないでほしいんですけど、中川選手はあのズボンをいつも託し上げてる選手ですか？あのズボン短く上にグッてやってる選手ですか？合ってる？ホームの時やってなかったっけ？私はそういう認識なんですけど。あ、その選手は伊勢選手？伊勢選手？あ、違った、ごめんなさい、怒らないでください、ちょっとずつ勉強していくので怒らないでください。キャー、あゆかわ選手、あ、そう、なんか今日めっちゃ実況の人が名前呼んでて、入った、あれでしょ、後半だっけ、途中で交代で入った、ですぐなんかチャンスみたいなのが来た選手が湯川選手ですか？やってる？栗山さんちょっとずつ勉強中です。なんか入ってなかったからさ、どうぞ、あの実況っていうか、もはやあの携帯じゃなくて、間違った、そうそう、ツイッターのトリニータ公式とか、あの J リーグのその公式のツイートとかでしか結果とかが追えなかったんだけど、だから今日そのダゾン入るまではトリニータ公式の通帳を取ってたんですけど、今日から入ったんでね、自分で見れますよ、どこでも。クラインさん800回目のありがとうございます。ミンテの試合結果になるため私のせいや、ウェービス選手の顔が好き、ちょっとわかる、てかあのゴール決めた後もなんかちょっとスンってしてるのがいいなって思った。出場機会がない移籍を決めた、そうなの、闇幕覚えたかな、なんか髪の毛の色が変わってたから、試合中途中で最後の方出たじゃないですか、わかんなかった、走っててどれか、あの私がこの前さ、あのレゾナック行かせてもらった時、確か茶髪なんか上の方金っぽくて、下の方がなんか黒か茶色っぽかったでしょ、だから途中その交代してアップで映されるまで入ったのは分かってたんだけど、あれ どれだろうみたいな、どれがあれそうなんだろうって思いながら見てたけど、途中でアップにされて 髪の毛の色変わったよね、であれあれ変わったみたいな、実況配信でも音流せないんだもん髪色変わると誰か分からなくない、アイドルと一緒確かにそりゃそうだよね、みんなもそんな気持ちなんだね、加入するなんて。いや、なんか最近もそうなんだけど、結構試合結果をそうあのツイッターとかでしか見れないのがドキドキしちゃって、ガスさんお疲れ、ありがとうございます。もうそれがなんかドキドキしちゃって、今日そういや試合だよね、どうなんだろうどうなんだろうみたいな、あ始まってるはどうなんだろうみたいなのが、それしかないのがちょっとね、ドキドキするのが嫌で入りました。私今日はね、特に九州ダービーですから、合ってる発音、ダービーとかじゃない、ダービーで合ってるティッチワイさんパンダシャークありがとうございます。欧州サッカー読み方合ってる、でもだから本当は明日コンサートがなかったら
行きたかったんです。ひなたさんダイヤありがとうございます。正直マジでめっちゃ行こうか迷ったんだけど、さすがにちょっとコンサートの前日で、しかもその前日もイベントやってて、あまりにもハードスケジュールすぎて死ぬんじゃないかと思ってやめました。それはでもマジでめっちゃ見に行きたかった。本当にアイウィッシュさん水鉄砲ありがとうございます。熊本だったらさ割と見に行きやすいじゃないですか、場所的にも。そうめっちゃ行きたかった、正直マジで行きたかった。だってチケット販売のページまで行ったもん。チケット販売ページまで行ったけど、どれ買えばいいかまず分かんなかったのと、日程的に絶対無理だなと思ってやめました。いつも来てくれてるお客さんの名前が出てこなくて、覚えてるって言われるアイドルの気持ちでした。うわほらちゃんとそういうの身をもって経験するの大事よ。長崎か、長崎遠いな。ビジター自由席ってどこ行けばいいの？なんかさそのホーム側のホームなんとか席 S 席とかあるじゃん。でなんか下の方にさ、なんかなんていうの、下の方にそのさ多分アウェイっていうかこっち側のその 敵軍がさ、こうなんか赤くない？嘘？ほんと？荒れてるのかな？そうなんか敵側が座れるやろ席のさチケットあったけどさ、あれ どれ買えばいいの？あれ1個しかない？どれ買ったらいいか全然分かんなくて、ゴールラだけは間違ってもいかない方がいい。なんで怖いボール飛んできて、まあじゃあでもさ、でさみんなに相談したんだって、私がどの試合に行くかバレちゃうじゃん。ユンユンさん600回目のマネットさん、やだよ私がめっちゃ口悪くさ、なんかあ違うそこじゃない、あ違う違うとか言ってるのさ、みんな見られたくないもん、やだよ。ガッサンハーチャックありがとうございます。ゴールラガチ勢が行くとこだから新規が来てボコボコにされます。やめよう、あえてそこに行ってみようかな。先日イベントをしましたクリアマリナです。今日は皆さんにいろいろ学ばせていただきたくこちらの席を取ってみましたが、怒らないでください。怒られる前提、怒らないでください、精一杯応援します、怒らないでくださいって言いながら、ダメかな、怒られるかな。お前みたいななんか最近好きになったようなアイドルが来るとこじゃねえ、帰れ帰れ、カンカンとか投げられるかな、大丈夫かな、ガチめに殴られるな、いや怖い、覚醒器で言うのめっちゃ大声で叫ぶ。先日レゾナックドームでイベントをしましたクリアマリナです。トリニータのゴールは優しいから、でもだってこの前行った時そんななんかやばいイメージなかったもん、その上から見てた時。8月6日山口で置いた、山口置いたの、山口か置いたんで普通にホーム戦行きたいな、ちゃんとだいぶ受けないと受け、そうだね、まず歌を覚えるとこから始まなきゃいけないの、ね、焼けましたか？焼けてないはず、日焼け止め塗ったもん。
いるからホームがいいよ。だよね、2体いるもんね。本地だなお前出てけって言われてどうしよう、ごめんなさいって言いながら出ていこう。本地でごめんなさい、アイドルだけど歌は下手くそですって言いながら帰ろう。次もトレーニングフォームでいわき戦。いわきってどこだっけ、ちょっとほんとチリに弱いからそこだけはマジで怒らない。咳止め飲んだ、飲んでるけど夜分飲んでない。今飲むと多分配信中眠くなると思って飲まなかった。福島、モックさん100回目の褒めありがとうございます。福島ね、22日、あ、22はあれですわ、配信1200日目だ。ダメだ、九州より長崎戦、長崎かん、しかも卒業会の前日なんだよ。山中湖移動するときここどこ、山中湖のとこマジ、あの山ばっかりびっくりしちゃった。じゃあ上にも行くの、行きやすそうなとこだったら行きたいなと思います、いつか。でもまずはホームでちゃんとお仕事じゃなくてプライベートでホームの応援にまずは行きたいって思う。長崎マスコットビビ君、あれなんか蜂みたいなの、ビビ君ってグレーとなんか青っぽい蜂みたいなやつですか。そうね、さっきも言ったけど、とりあえずまずは普通にそのホームにプライベートで応援に行ってみたい。ハチハアビスパ、え、間違えました。ハチハアビスパでした。ビビ君って何だ、じゃああれ鳥、え、いや私今必死に頭の中でさ、あの指原さんの出業コンサートの時にその来てくれたんですよ、ニータンとかその九州のサッカーチームのキャラクターたちがいっぱい来てくれたんですよ。その中のメンツを今頑張って思い浮かべた時に出てきたのがその蜂だったんですよ。あ、アビーくんなんだ、あれは、あれはアビーくん、ちょっと惜しいじゃん、もう B も B も変わんないよ、 B か B の違いでしょ、 B 鹿、鹿鹿とかいたっけ。鹿って鹿島アントラーじゃない、あ、そうなの。ナンバー134さん、100回目のありがとうございます。ちょっと待って、まつげが下がっちゃったの、ちょっとそんなことないか。待ってよ、ビビ君、ビビ君、おー、なんだこのキャラクター、カワウソみたいだね。これ何、これは何のキャラクター、ガチで鹿、鳥と鹿、あー、だから鹿が鳥の被り物をしてるみたいな感じ、かわいいね、目がかわいい、まあ一番かわいいのは似たんですけどね。あ、九州鹿とおしどり、ゴールキーパー希望ですって書いてる。サンチェくん、サンチェみたい、サンチェくん、おお、かわいい、なんかワンワンみたいだね、ワンワンに似てるね、イラストかわいいね。肉挟む葉っぱ山中ですね。
バン君とフォーレちゃん、バン君フォーレちゃん、あ、かわいい、なんかいいね、これカップル兄弟、つば九郎、つば九郎それ野球じゃない。ちなみにうちのいとこのママがつば九郎めっちゃ好き、 LINE のアイコンつば九郎になってた、気づいたら、え、なんでって思ったけど、ももたろうそく知ってるよ、でもやっぱりニータンが可愛い、一番ビーグニャンさん100回目のもありがとうございます。ハリーホーク、ホークスのね、スズメが3番仲良く3番、神奈川 J チーム多すぎて、そんなことあんの、そんないっぱい J チーム作ることって可能なの、一個の県で何個までとかないの。明日のコンサート楽しみすぎてドキドキ、白ご飯4杯しか食えない、何を言うとるんやお前は、4杯も食うとるやないか、福岡だって2つあるやん、いやなんか取りに行ったと、だって、ね、もう一個おいたもこの前あったじゃないですか、ベルスパ、お金と企業があれば何チームかな、へえ、そうなのね、ギラバンツ北九州、福岡はそこと、あの待ってます、トリニティとロアソしか出てこない、あやばい出てこない、あれアビスパか、アビスパの2つ、加入申請が取れればかな、へー、コンサートで今日韓国から福岡来たけど税関止められカバンでうちら出て、あーオッケーオッケーで一秒つよかったよ、なんか捕まんなくて。ブラキは新規加入がほぼできない。ああそうなの？へえ。難しいね。その辺のちょっとあれはまだわかんないや。とりあえず選手、試合見ながら選手の名前を覚えたい。リナバンツ北九州、いやそもそも北九じゃないし、私咳大丈夫ですか、大丈夫ありがとう、そうただ咳が出るだけなの本当に、私の場合症状とりあえず普通に見に行きたいな、あとやっぱユニフォーム、お金があるチームにさっさと殴られるのつらいやんそんなことあるの、そんな殴られることある、しんちゃんさん100回目のもありがとうございます、ドンペン T シャツです、これファンの方にもらって、プレコール持続性カプセル、お、持ってる持ってる持ってる、これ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 持ってる持ってる持ってる、それ飲んでるよ、すげえ、今日は早くなって、明日バカ早かったんです、びっくりするぐらい早くて、私起きれるか心配だから早めに配信始めました、
覚えたと思ったらすぐ遺跡とかあるから。ああそうなんだ。遺跡どういうタイミングでするの？そのシーズン終わってからそっから始まるときにじゃあこの人遺跡とか。夏の遺跡夏の今の時期かシーズンオフ。おい、レンタル遺跡。あ、なんかあれじゃなかった、あのこの前私がイベント行った時に来てたなんか選手が正式に移籍が決定したみたいな書いてた気がする。岩田選手、あ、そう、その選手かも。これ寺坂が栗の愛を語ってるの。ほう。マッシーさん200回目のほうもありがとうございます。遺跡でもレンタル遺跡に完全遺跡に育成型期限付き遺跡は難しい。レンタル遺跡してそのチームから欲しいと言われるそのまま遺跡という形になる。おう、フリー選手ってなんだ。なんだ難しいな、なんだそれ。え、とりあえずこの選手ちょっと欲しいなみたいな言ったらまあいいですよってなるの。ええ、その移籍っていうのは相手のチームの意思なの、それとも自分の意思なの、そちらのチームに行かせてくださいみたいなことなの、それともこっちに来ないかい君みたいな感じなの、どっちなの。あ、どっちも。アイドルはレンタル席ないです。一応今はね、昔 AKS の時代はありましたね。初見です、ありがとうございます。代理人。契約切るタイミングで移籍したらフリー移籍、契約中に移籍したら違約移籍金が発生します。おう、契約期間。分からん、何それ難しいんですけど。え、じゃあ鮎川選手は完全移籍したわけ、それとも一旦こっちに移籍を今してるの。能力あるのに今は使わないからもっと試合出たいとか。いや、分かんない。鮎川選手は、レンタル移籍。それはその鮎川選手の方からちょっとそちらのチームにちょっと一旦入れさせてもらえないですかねって言ったのか、もしくはトリニータの方からおいでよおいでよみたいな、こっちカモンカモンって言ったのか、どうする、どっちなの。三丁目の何さんだろう、ハゲテルさん、ハゲテルさん、シュウキさん、100回目の方もありがとうございます。ちょっとごめん、本当にごめん、読み方が分かんなかったんだ、ごめんね、許して。カモンカモンだと思う。サッカー中継の仕事なんて入ったら大変なことになっちゃう私。今のは何ですか、え、何ですかっていうのが一生続くよ多分。あ、選手の意見とかないの。広島が試合に出して経験積むために大分にいりませんかっていうパターン。え、そんなことあるの。え、だって自分のチーム、あ、移籍先からさすがに、
あ、じゃあちょっとこっちうちにちょっと鮎川選手欲しいんですけど、ちょっと一旦お借りしてもよろしいですかねという形でお借りして、だからレンタルってことだよね。今海外だと交渉代理人が NG ですよ。ちょっとさすがに海外ちょっと厳しいですみたいな。出場機会を求めて他チームを探した、それが難しいんだよね。ずっと疑問系いやもずっと疑問系の中継になると思う。本当に大丈夫ですか、今こけましたけど、何ですか今のは。明日コンサートのサッカーよろしいですか、よろしく。本当に今は一番知りたい時期。うちだと公演出れないのでそちらのグループに貸すので MC とダンス鍛えてくる。え、めっちゃ都合よくない、そんなん都合のいい相手みたいじゃないですか。え、それは OK？ でもそれはこっち側がしたら OK なの。え、だってさ結局じゃあ最後さ、うん、じゃあやっぱりこっちに正式移籍してきましょうかねの時に、いやいやダメに決まってるじゃないですかとか言われたら困るくない？みたいな、せっかくこっちで、せっかくこっちで育成したのにいただけないんですかってなるくない？それはどうなの？それもうしゃあないの？え、なるの？あ、でもそこがこう、そこがやっぱこう、ちょっとなんかなんていうの、まあ、あんま言いたくないですけど、まあ、お金とかでどうにかするって感じですかね。だよね、移籍元のチーム化したらラッキーですよね。あ、技術がある選手ないと受け入れてくれない。あ、そういうことね。大分は J1 の上手い選手お金払うで扱う。え、なんで？それはなんで？レンタル席は J1 から J2 ですか？レンタル期間が終わってモデルパターンもある。あ、そういうこと？この希望、可能性と組織、チームの判断、ね、成長判断が折り合えるシステム。かっこいいね、なんか。すごい、なんか、すごいいいあれだね。仮パクって言うなよ仮パクって言い方おもろいな。そういうことね。なんとなく理解した。レンタル期間はレンタル料で払って、お給料は広島持ち。ほう、じゃあまあ実質借りてる側がマイナスみたいなもんじゃない？だってレンタル料からさ給料払えばいいじゃん。まあそこにプラマイは多分多少あるとは思うけど、めっちゃ単純計算するとね。この選手はこれが得意で、そしたらうちのチームだったらこう使いますみたいな。お母さん、遅延率は大丈夫、出ない。レンタル料なしで給料代わりに払うパターン。ああ、なんかでもそっちの方が私的にはなんかいい気がするけどな。私が監督だったらそうする。自分のチームの戦力になると判断したからレンタルでなんとかです。まあでもそうだよね、それだって別に戦力なんなかったらいいことないもんね、プラスになんないもんね。まあ確かにそうだよね。まあじゃあだから成り立ってんのか。レンタルだとレンタル元のチームとの試合には出れない契約が多い。ああ、まあ確かにレンタルだったらそれはありえるかもね。レンタルだと移籍金が発生しない。移籍金は発生しないけど、え、でもお借りしてるからそこはお金かかるんじゃないの？
必要とされるチームに行く。まあそれはそうだよね、確かにそれはそう。買取オプションなんかやだな、高山みたい。移籍金払って完全で取る、そんなオプションなんかやだな。それはオプションっていうなんかあれがやだな。レンタル来年いないやつって。連敗続いてしたシーズン中でもいきなり監督なんたらなんだ監督なんだ。鮎川くんに関しては今は広島持ち。あ、じゃあ一応こっちにレンタルで来てるけど、でも別にこうレンタル料とかがあるわけでもなく給料も広島側が払ってるってこと。試合係数契約、え、何それ難しい。首首そんななんの、怖。それは誰が決めるの。11年しか出ない、週1しか試合ない、野球みたい2軍3軍とかも。ああ、確かにそうだね。大分はスタジアムが遠い、別府で温泉入って帰る。ちょっと充実してる。ちょっと充実してんな。社長、え、監督、え、監督が一番偉いんじゃないの。チーム運営、え、なんかちょっと怖い言葉。彼女お借りしますみたいな、まあ、聞いたことあるな、そのタイミング。評価してくるチームがやる気が出る。ああ、そうね、確かに。監督は基本オーナーのいない嫌だな、なんか嫌なこと聞いた。そのそれすごい嫌なこと聞いた。増山なんだ、朝日さんくれてありがとうございます。ちょっとまだ新規なので、トリニータ新規なのでごめんなさい、私にはちょっとまだわからないんですけども、多分トリニータの方だったんですね。なんか複雑、難しいですね。アビスパにもいた、あ、そうなんだ。じゃあすごい選手ってことか。じゃああれか、今私が見ているトリニータはもうもしかしたら次のシーズンには全然違う誰ですかみたいな写真になってることもあるってこと。あれいた去年みたいな、え、あれあの選手はどこにいたのみたいな選手がいっぱい増えるってこと。HKT 伝えると前田所長がマネージャーをクビにできるイメージ、最悪じゃん。やめてそんなイメージ。あり得る、マジ。難しいね。好きな選手が移籍したらその先のチームを応援するみたいなケース。あー、そんなのもあるんだ。誰、去年のチームってなる。マジ私結構ねあれなんだよ、今までの〇〇が好きな人なんだよね。わ、心配、私の将来。カモカモさん100回目のありがとうございます。
リニータのレジェンド番号13番のイサ選手だけは早々移籍をしないと思う。ほう、遺跡のことを詳しく載せてるサイト、お、助かる、めっちゃいいじゃん、そんなサイトあんのね。スポーツマンシップにのっとってこの言葉が大人だと重みを感じます。確かに、なんかちゃんと理解をできるんです。お、ほんとだ、解説があった。移籍に必要なお金は2つ。早くも最初からお金の話になってきた。年俸いい、高っ、年収約何と言われているよって書いてる。移籍もチームに対しても払わなきゃいけないんだ。うん、うん、あった、ほんとだ、完全移籍だった。期限付き、期限付きのレンタルは一緒なんだね。ああ、あった、育成があった。育成は23歳かな。チーム、え、他でもいないのは、え、何、今日関係なくいない。おい、期限付きもお金がかかるの。なんて難しいんだ。うん、宿敵みたいなチーム移籍すると元いたチームと試合するときめっちゃブインする。怖いよ、そんなことあんの。それは困ったね。シーズン中に契約解除なんです。マジ？そんなん怖すぎるやろ。でもうちらにはシーズンっていうものがないから、シーズン中にっていうのがないけど、使えなければクビ。これは怖い、開いた。大分はサポの力は安定する。絶対量不足。ああ、数が少ないってこと、サポーターの。頑張ります。肩甲骨のところガチガチなんだよな、今。マッサージ行っとけよかった。なんかコンサートとかの時トレーナーさん来てくれるんだけど、そう、なかなか順番が回ってこない、人数が多いから。先に先輩方をどうぞって言う。終わってから行きましょう。じゃあ今よ、今通ってた生徒に亡くなって、体のケア難民。ケア難民、なんかもうお家に出張マッサージとかないの。でも高そうなイメージあるじゃん、そう思ってさ。
今からほぐしに行こう。一生ふくらはぎ揉ませるけど。じゃあ今から30分間ずっと揉んどいて、寝るまでよろしくね。深夜帯専門の整骨院じゃありそうね。だよね、ありそうだよね。めっちゃ若いメンバーがマッサージしてまだ大丈夫やと、まだ大丈夫やるって思う気持ちもあるけど、でもそら自分だってやってもらいたいよねって思うからしゃあないよねってなる。任せてください。でなお金払ってマッサージ本当。じゃあお金欲しいから私のことマッサージしたい人みんな並びな。おしちゃんの疲れは自分でケアしてくれ、強セルフケア強。ふくらはぎ一もみ10タワーくらい、1タワーで5分間揉ませてやるよ。ふくらはぎやすいの。ちいかわの8割の格好してるんで気づいてた。何をやっとんねん。コンサートに8割の格好で来るな。楽しそうやな、充実してんな人生。安いって泣きそう。あんたら握手会のせいで頭がおかしくなってるんじゃないですか。普通人の足を揉みたいがために1万円払って5分間だけしか揉ませてもらえないなんて、なんでアホなの。普通に考えたら絶対に人のマッサージをするためにお金を払うなんて意味が分かんないことしないでしょ。あなたたちおかしくなってるわよ。ちょっと気をつけなさい。5分話すね。お話し会ならさ、いやな、じゃあそうじゃなくて、違う、だってそれはさ、みんながやってさ、みんなが話してもらう側だからじゃん。でもさ、マッサージに関しては自分がマッサージしてあげる側じゃん。してあげる側なのにお金を払わなきゃいけない、なおかつ5分間揉まなきゃいけないなんて割とだるくない？私はだるいよ。ヤラスカさん結婚してありがとうございます。嫌です。足をマッサージさせていただく側。大丈夫みんな、そんな下僕じゃないんだから。私の意思をしっかり持ちなさい。まあ、でも意思があっての結果なのか。これが複雑。門が持っていくし、鎧さんのカニカ注射したんですよ。後ろの人に迷惑にならない程度につけなさいね。ちゃんとカニカ注射とロブスターカ注射があるからね。多分モモンガとかがつけてるのは多分ピンクのカニだと思いますけど、カニちゃんと。でももう一個は赤の方はあれロブスターですか。手を握るかふくらはぎを揉むかの違い。何を言っとんねん。私の足一日でごぼうみたいになるんじゃない、揉まれすぎてカリッカリになっちゃうんじゃない、もう揉むとこありませんみたいな。それもすげえ、みんなに桃に思われた結果も全てのむくみというむくみが消えて、足がごぼうぐらいカリカリになったらどうしよう。足つぼマッサージ苦手。あ、めっちゃ苦手。足つぼマッサージ超嫌い、痛いもん。いつも取りなさい、痛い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 って言っちゃ
あこいつうるせえなって思われてんだろうなって思いながら、あいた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 いって言ってる。ショウさんボールありがとうございます。太もも気分嫌です。太ももは本当に太いんで嫌です。むくみ消えて臨時収入増えるし、耳確かに耳んだね。2,3 試合見て、いなちゃんは背負う番号を決めてね。え、それは決めなきゃ。12番じゃダメなの？12時過ぎちゃいます。あれ何時から始めたっけ私。9時何分ぐらいだ。今から焼肉定食食べます。食べな。7分から始めた。もうちょっとじゃあ1時間だね。1時間半にしようかな。じゃあ今日はいつも寝てる2時間ぐらいだけど、じゃあ37分になったらランキング読む。そしたらちょうど40分ぐらいに終わるでしょ。一緒に飲んでるお宅うるさい。パーンってやっとき。カイロプロティックに行ってん？カイロプラクティックに行って姿勢改善したのは今年やってしまう。そんなのがあるの？アディショナルタイムは今回はないですね。画面からいなくなってないので。電信柱の上でスズメが1,2,3番。大学入試の数学当日。何やってんの？仕事しな。ぬやちゃんの配信開いたまま寝てた。お疲れのようで。ああ。じゃあ服でも足つぼマットを使ったゲームあったから、くねちゃん必要な時に復活してほしい。いいね。なんかそれ楽しそう。てかなんかその上でダンスとかいう罰ゲームがいいな。ちょっとバンストはもういい。バンストはやだ。一回だけやったけど。クリストくん、私照明めっちゃ嫌いだ。中学の照明好きだったのに高校の照明マジ嫌いになった。山優さん100回目のマネでございます。マジめっちゃ仕事増えた。やっぱ立場が上になったから。そうインスタの質問返しさ消えちゃったんだよ全部で。なんか多分みんなのコメント見る感じ、多分自分に返事が返ってきた分だけを見れるらしいのよ。多分まだそのリナの投稿に載ってるみたいになってるけど、私の方は全部消えてるんですよ。そうだから多分その自分の返事は多分まだ残ってるよ、投稿のとこにあるよって多分みんなは思ってると思うんですけど、その帰ってきた人は。そうなんですけど、あの私の方には全部消えてるんで何も見えないの。全部消えました。え、でも別にあれ全部消えるなんて初めてなんだけど、そんなことないでしょみたいな。えって思って、あれ多分だって全部残るものだと思ってたの。多分返してくれた分、多分みんなは見れるんかもしれないけど、私は全部消えてます。りのちゃんのネックピロー、りのちゃんネックピロー取られたくないんで誰か買ってあげてください。りのちゃんに無印のネックピロー。そうだからなんか昨日せっかく返してもらったのに見れなかったんだけどみたいな怒ってる DM が来たんですけど、知らないよ私だって消えるなんて聞いてないよ。帰ってきてる分は見れるの、ね、だからみんな見れるんでしょ。私は全然見れないの。はじめちゃんが次は共演できるって喜んでた。あれはじめちゃんいたっけメンバーに。次のたーくんさん100回目のもありがとうございます。まあらしいのでぜひ皆さんすいませんね。
アフタートークか。でもはじめちゃん信じられんぐらいの DD ですからね。今回多分一緒に共演する芸人さんたち多分全員初めてじゃないかな。なんか名前が今まで見たことない人ばっかだった気がする。DD 度合いなら負けてない。へっ、DD はダメではないけど、ダメではないけど DD より DD じゃない人の方が好き。リリアの楽しみをするとフリーする人、いやめっちゃ嫌いなその人。あとリナ推しメンだったくせに推しやめ、推し推すのやめた人も嫌い。それはそうじゃん。明日コンサート昼だけ OK。 うん、今なんかここいう人、まあね、それはガチで。箱推しも DD も同じ言葉だよ。何を逃れようとしとんねん。ユニットバス使うとさ、カーテンの使い方したらビシュビシュした話を思い出してもらっちゃった。昨日結局お風呂めっちゃ使っちゃった。ずっと使ってた。主人がカメコで張り切ってます。お、よろしく。フィナしか取らないらしい。マジ大丈夫、よろしくね。じゃん、お疲れ様です、お疲れ様です。好きな人はこの人と報告してる。報告もいらん。言うていらん。私の配信で他の女の話をするのは嫌じゃん。わざわざ他の女の話を持ち出してくるやつは嫌いじゃん。わらわ、わらわを一番に愛してくれる人じゃないと嫌じゃん。みまちゃんの好感どんどん上がってるって気の友達が、大丈夫本当に、こんないらんこと言ったらまた嫌われてしまうぞ。アイドルに偏見なくなった。偏見、まあそうだよね。アイドル別にそんな好きな人は最初やっぱ偏見はあるよね。昼は上手なんで、夜は、え、昼は上手、下、夜は下手。さ、もう昨日からさ、私の推しメン倉野なるみ様が可愛くて仕方がないんですけど。音楽の日だっけ出てたじゃん。バチ可愛いんですけど、なんであんな可愛いの、意味が分かんない。同じ髪型しようと思ったんですけど、ちょっと高さが低くて できなかった。
目撃者に見たか気になってる、ありがとう。なちゃんきっかけでなんとか始まったとか、結婚しました。あ、それはいいんじゃない。マジ可愛くて本当に、なんであんな可愛いの、意味わかんないんですけど。私もあの同じコーナーポニーテールしたい、こう。いやこれポニーテールじゃないんだよ、ペンって止めてる。もう本当に可愛くて可愛くて、明日あのポニーテールするわ、できるかわかんないけど。お昼の髪型何にしよう、何がいいかな。最初セーラームーンツインにしようと思ってたんだけど、さすがにちょっとやめて、コンサートだし、さすがにちょっとしんどい、やっぱ無理だと思って。なえちゃんって認識ある？あるよ、誕生日プレゼントもらったことあるの。やばくない、勝ち組オタクすぎるでしょ。私ももちろんプレゼントしたんですけど、今年もプレゼントあげたいな、去年あげられなかったから。何が欲しいんだろう。でもなるみさんはそれこそマジアイドルに必要なものとかあげようかな。ネックピローとかさ夜はポニテにしようかなって感じ。どうしようかな ワンピースグッズだけど、いやでもなんかさ持ってるとかなったら嫌じゃん。編み込み、多分結局最終的に迷ったらなんか編み込みとかなりそうな気がする。編み込みカチューシャとかで終わりそう。昨日東京でレンズを買った、気をつけて扱ってね。涙目でツイッターでレポミとか、あ、来れないんだ。みんな明日はいっぱい写真を撮ってね。セーラームーンツインとか亀子さん探しやつ、まあね、何がいいかな最近の子の写真を。てか明日の夜のオープニングの衣装がバカ可愛いから、みんなちゃんと見て、マジ可愛いから、本当に可愛いから。私ひじり生誕評判良かった。ひじりの生誕最後にやったっけ。持ってるヒジの写真出てきた。お昼はな、でも局的にな、微妙だな。ハーフツイン、3回なんで認識できる。頑張って見てみるからさ、ペンライトはつけといて。ハーフツイン、あ、まあありだな。
勝手にハーフツインって言ってるだけですけど、ハーフツインは確かになんかありかも。ちょっと自分の中でできた。下目ついてるのが、あ、やだやだ、お団子嫌い、お団子は超無理。みなちゃん体育祭で高めついてるするだけですか。いや、うちらダメだった、あんまりそういうの。高校生の時とか私顔がもっと可愛くなかったんで。どうしよう、ワンちゃんお昼ポニーテールありだな。お昼ポニー、お昼ポニーで、いやでも夜はハーフツインじゃないもんな。夜の方がポニー感あるしな。ポニーポニーは避けたいもんな。ダメじゃないけど迷う。ミシボン、あ、やだやだやだ、ダメダメダメ。サラブレッド、なんだそれ、馬じゃねそれ。違う髪型取りたいでしょ。それもあるし、私も違う髪型取ってほしいもん、せっかくなら。最近でも普通の高めツインやってないもんな。普通の高めツイン前コンサートしてもらったもんな。あの人さっきはどんな感じだったか。おろしはね、顔に髪の毛ベンって引っ掛かっちゃうからあんま得意じゃない。あった、高めツイン。あ、これ前髪分けてる時だ。まだあーどうしよう、高めツインか、え、高めツインかセーラームーンだとどっちがいい。普通の高めツインかセーラームーン。最近高めするってなったらあれだもんな、セーラームーンだったしな。高めついてセーラームーン、セーラームーンちょっとね髪の毛をそのツインテールの根元がお団子っぽくなってる。ラーメン、ダイヤありがとうございます。どうしよう、ハーフアップが微妙だな。盛れる時と盛れん時の差が激しいから。でもなんか最近ツインテールとかするってなるとさ、こうなんか年齢を考えちゃうんだよね自分で。やっぱさ若いメンバーがさ高めツインするイメージあるじゃないですか。だからさ考えちゃうんだよね。なんか私これやったら大丈夫かなみたいな。
焼き越し可愛い、ありがとうございます。なんかさ、頑張ってるって言ってくる人いるじゃん、ツインテールやってんのに対して。それめっちゃ嫌なんだよね。いや、しゃあないんだけど、言いたい気持ちもわからんでもないんですけど、私も自虐するのが悪いし。でもさ、こう頑張ってるって言われるとなんかさ、余計現実を突きつけられた感がさ、しんどいんだよね。あ、大丈夫だ。なんかさっきさ、私の iPhone カメラおかしかったんだよね。それは今写真見てて思い出してちょっと見てみて特に何もなかった。何も言わない方がいい。いや、なんかあの頑張ってるって言わないでほしい。明日早くない、もうちょっと大丈夫インスタでトリニータさんからストーリーの返事が返ってきた。加入した、あの登録したっていうのです。ありがとうっていうストーリーの返信が来た。まさみやさん、ダイヤありがとうございます。その T シャツすごい、ドンペンだよ、可愛いでしょ。カメコン支援ツイッターにあげるから、ツイッターあげてほしい、もちろん。なんだこれ、びっくりした。インスタでフォローしてた動画が流れてきてしまった。クラシルの、クラシルのご飯が、あ、そう、タグ、あのハッシュタグ HKT アンダーバーカメコカタカナで、でついでにクリアマリナ、クリアマリナもしくはクリナっていうのをつけてくれれば、あの絶対エゴサに引っかかるんで。バータン太郎さん、ボールありがとうございます。ちなみにHKT48 カメコだ。 HKT48 アンダーバーカメコ、ね、クリナはひらがなでお願いします。あの、あとできたら半目はちょっとやめていただけると半目以外でお願いしたいです。半目とか、あの、あまりにもあブスーってなるやつ、ちょっとぜひ、なんかいろんなところで写真を使いたいなと思ってますので、よければよろしくお願いします。結構ちゃんとみんなの写真保存して携帯のアルバムにもしてるんですよ。カメコ写真ライブ用みたいな、そうやってるので、ぜひ皆さんお願いします。なるべく多くの写真を保存したいなと思ってます。みずきさん、大ありがとうございます。頑張って、みんな1000年に一度の写真を撮ってくれ。どっかでまた頑張ってこれ入れるから可愛いやつ限定で、いやだって撮ってもらってる側だからさ、そこはあんまり強くは言い過ぎないようにしないと、ね、じゃあおめえめんどくさいから撮らねえよって言われたらおしまいですから、こっちとら。
でもたまにショールームのスクショとかでいまだにいるんだよね、半目のセルフと。ダメよ、もうブサイクなこと覚えられちゃったら困るでしょ。リナが困るリナは困る。よろしく。こっち向いてね、なんかじゃあアピールしてね。何もしてないのにこっち向いてないちょっとしんどいから、ちゃんとなんかアピールしてください。理解に苦しむ、そう思ってくれる人でよかったよの愛みたいなポーズやっとくから、どっかで多分。でも明日は写真いっぱい撮れるんじゃないかな、みんな。翔さん、水でパレットだよ。ペンライトあったらいいかな。あったらいいけど、でもペンライトカメラ先で光らせたら怒られないかな、そこが心配。夜はいっぱい撮れそう。うん、撮れるんじゃない。でも夜はやっぱ卒業コンサートだから上に上げなきゃいいか。頑張って、じゃあ生誕って生きてくるくらい、私のあの分かりやすいあの濃い青のやつ。そうね、会場の大きさ的にね、やっぱファンの方見やすいのはあるね、もちろん。コンサートいつもダンスバリバリにやりすぎて目バキバキか、もしくは写真に写した時に笑顔がひどい、もうぐっちゃぐちゃな写真ばっかしか撮れないから、明日はちょっとだけ手は抜きませんけど写真写りも意識しながらお昼公演は特に踊ってみたいですね。ペンライト持つ暇ないと思って持ってきた。腕にかけとけばいいのに、そういう時は。でも重いか、あれだよね、なんか内側の方の席だったら邪魔かもしれないけど、通路側だったらあれだよね、割と持ちやすいかなって感じだよね。お好みは普通で、さんが普通で、さん100回目の方もありがとうございます。でもみんながなんかりなちゃんへとかでいっぱい座席こう乗せてくれてるからありがたい。あ、なんとなくこの辺ぐらいにいるんだろうなっていうのがわかりやすい。ありがとうございます。カバンの重さ14キロ、やば。三脚ダメなんだっけ。ダメか、わからないけど水入れ塗装できないのか。できないでしょそんなことある。7月6日ここ店やったら山口対大分行け、なんでしょう、行けない。一脚は OK。 一脚何、一脚、一脚って立つのそれ。え、一脚は OK、 三脚はダメ、二脚は。じゃあめっちゃヘリクスみたいなこと言うけど、二脚はじゃあどうなのはないの。だって1脚があるならさ、2脚いけるくない。2脚ないの。1脚あるのに
二脚ちょっと調べてみよう。カメラ、カメラ二脚。え、あったらしいよ。自分の体を三脚の一本にするみたいな。え、あるっぽいよ。あったって書いてる。調べたら出てきたよ。手にダメな時に一緒にダンスを見るとかどうですか。だって音聞きたいんだもん。あ、でも携帯、そっか、携帯で音イヤホンして片方で配信で話せばいいか、片方で。え、じゃあもうさ3人で亀戸籍取ってさ1本ずつですって言って三脚にしたら怒られるかな。怒られるかな。3人分の気持ちですとか言って。おさまるさん100回目のありがとうございます。ダメか、ちょっと無理があるか。みんな怒られるからダメだよ今のやっちゃう。カメラ持ってない人、そうそういうこと、カメラ持ってない人がいるってこと。36分、お、そろそろ1時間半ですね。じゃあランキング見ましょうかね。アピール係みたい。そうそう、ボード代わりに持ってこうやってハートしてとかやる人。提案したなあちゃん。あちゃ、じゃあランキング見ます。13位、うごうごさんありがとうございます。12位、しゅんしゅんさんありがとうございます。11位、くろべさんありがとうございます。10位、眠たいさんありがとうございます。9位、とほしちたろうさんありがとうございます。8位、えよりかさんありがとうございます。7位、すみさんありがとうございます。6位、みずきさんありがとうございます。5位、しょうさんありがとうございます。4位、がっさんありがとうございます。3位、たもちゃんありがとうございます。2位、ばるたんたろうさんありがとうございます。GTY さんありがとうございます。ありがとうございました。タワー投げた人が1位じゃなくなってる。配信見てないからかな。ハチマキ、あ、ワンちゃん見えるかも。ひろちさん、お疲れ、ありがとう、ありがとうございます。ファイトもありがとうございます。グッチーさん、ファイトありがとうございます。ヤスプッチンさん、お疲れ、ありがとうございます。ケロックニーさん、ミズヤッポありがとうございます。チョクさん、お疲れ、ありがとうございます。ゆうやくん、激ごじファイトありがとうございます。すみさん、ごはんまん、ありがとう、ありがとうございます。てっちゃんさん、お疲れ、ありがとうございます。じゃあみんな配信でも見てね。そしてカメラもいっぱい撮ってください。頑張ってみんなのこと見つけるんで、見つけてほしい方よければペンライトを掲げてください。掲げちゃダメです、あの光らせておいてください。バルタンタロさん、お疲れ、ありがとうございます。ペンライトを光らせてないのに見つけてくださいはちょっとさすがにコンサート会場は特にしんどいので、おやめください。翔さん、ありがとう、ありがとうございます。頑張ります。じゃあバイバイみんな、また明日。